に渡すんだけど、あんまり離れたらダメよね。低いから、低い低い。いの字にすればいいじゃん。熱い、ちょっと脱ごう。さあ放火です。火が安定するまで。うわー、溶けるカメラ。うわー、あったか、熱っ。わかる。もう素晴らしい。ああ、火が燃焼しよう。燃焼しよう。薪をくべね、薪をくべて。そうそう。だって風上に行くのに風上に外すましたらすぐ。エバラ黄金のタレ。甘くない？ジャキーン。お得用粗挽きウインナー。こういった竹串、こんな短い竹串しか売ってなかった。あ、100均にすると買えばよかったな。あれ長いの。こりゃ死ぬわ。ちょっと火を放り込みすぎましたよ。ああ、塩分取りすぎ。ストロング。ドラえもんピントガバのような近く。